おで始まりました、もちちゃんです。さあ、今回は、はいはい、アイドル企画官の翔花です。お願いします、はい、さあ、翔花さん、はい、今回の企画なんでございますが、これ知ってますか？公式トーイック、Listening and Reading 問題集、おお。はい、まあこれが一番今本番のトーイックに近いと言われてるやつなんで、翔花さん、トーイック満点取った時、はい、どれぐらい時間余ったって言ってましたっけ？みんな腕時計を持ってこいって書いてあったんですよ。それを忘れて、時計見れない状態で試験受けて、うん、まあでも余って昼寝できるぐらいは時間が余りました。なんで、じゃあトフル満点ですかね。トフル満点のネイティブは、はい、一体何分でリーディングが解けるのか。あー、スピードランですか、はい、でもやっぱ正答率も大事じゃないですか。そうです、だから全部正解して何分で解けるのかっていうのをちょっと見たいと思います。はい、一応ね、マークする時間がね、やっぱりかかると思いますので、そちらもちょっと鉛筆持参してないんですけど、鉛筆は僕さっき持ってたんだけど、どこに当たったとか。はい、ありがとうございます。はい、で、テスト2の方が難しかったんで2に行きましょう。で、それぞれ5、6、7があるんで、何分ずつで解けるのかをしていきましょう、見たいと思います。はい、それではよろしいでしょうか。はい、では行きます。うわ、怖っでは行きます。 Ready Start。 はい、これがリーディングなのか面白いですよね。読むものではあんまりないような、ここら辺はでも迷いがないんで。なんでこっちってビールで流行らないんでしょう。集中しできない普通にこれアメリカ人で間違える人いそうだな。ケアレスミスは全然ないですよね。どういうこと？待って、1個ずれてるぞ。あ、終わりました。いやでもこれなんか TOEIC 実際やった時は、うん、多分全部さらっと見返したんですよね。多分これで合ってるねみたいな感じのことはしたんですけど、まあ、今回した方がいいです。時間、いや大丈夫です。時間的にはこれ Uber 来ちゃってるんで一旦休憩入るんで、はい、時間的には48分ですね。何分あるんですか、はい、75分ですということで27分。まあ確かに昼寝はできそう余裕でできる。しかもだってマークミスしたりとか、ウーバーが途中入ったりとか、エンジニアに話しかけられたりとかして、それでもこんだけ早く終わってしまうということですね。はい、素晴らしい。森田先生はどれくらい早く終わります？僕10分ぐらいで収まるの。だからじゃあどうだったのかはちょっと食べた後で冷めちゃうといけないので、イエイエイ、はい、飯を食べたいっぱい、はい、ありがとうございます。ごちそうさまです。じゃあ時間はどれぐらいかかっていたのかっていうことですが、はいはい、これなんか平均とかと比べることができたりします？いやいや、普通は終わんないです。あ、そう、普通の受験生は終わりません。75分で終わることができない。あ、じゃあ最後塗り絵状態ってことですか？そう、投資でもやらない人も多いと思いますけど、まあ、実際マークして皆さんがお家でやったとしても終わんない人がほとんどですね。そんな中、じゃあ翔花さんはどれぐらいのスピードで解くことができたのかをちょっと、チェックしたいと思います。はい、その前に感想ですね。まず受けてやってみた感想はどうでしょう。私 TOEIC 受けたのが、実際の TOEIC 受けたのが2022年の春とかなんですね、確か、うん、でスピーキングライティングの方を先に受けたっていう、あ、そうなの、アホームをかましたんですけど、なんかどうしてもなんかその日程が取れなかったかなんかで、うんうんうん、順番逆だったんですけど、なんか受けた時よりこれの方が難しい気がします。おー、なるほど。やっぱりこれ新しいんですよね、うん、そう難しいやつですか、うん、
から難しくなってます、多分やっぱ公式の方が簡単すぎるって声がいっぱい出てたんですよ、本番が難しすぎるあっていうので、なんでレベルを上げてきましたんで11は。いやでもこれむずいですね。ただそれでもこれだけ、いやまあでも自信ないはそんなないです。お、なるほど、自信なくはない、自信なくはないです、はい、じゃあいやでもこれで間違ったらめちゃくちゃ恥ずかしいなどれぐらいのスピードだったかという、まあ大体パート5が4分半ぐらいですね、はい、え、それぐらいで、その早かったっけ、はい、それぐらいで一応解いてました。 でもパート6がでも8分ぐらいかかってたんで結構時間かかってましたね。6に、 6? あの長文中の穴埋めですね。あー、なんか迷った問題があったんですよね、この137、138でめっちゃ迷ってて、うん、なるほど、ここが迷ってて、そこで時間が両方合わせて12分45秒ぐらいだったので、はい、ああなるほど、意外とまあかかるのかなと思いきや、やっぱりですねリーディングのね速度も全然違う、日本人と全然違う、で読んでる、まあだから1回にもう読めるもののえ、そもそも多分これ全部読んでないんですよ私。あー確かに、これ受けてる時に例えばここをまず見て、つまり設問を先に見るってことね、そう問題を先に見て、でそれの答えをもう文章内から探すみたいな、そうですね問題見てましたね、でも1個ずつ問題見てましたよね、あ結構1個ずつ見て答え出して、1個見て答え出してっていう風に解いてましたね。ででもどうでした、やらしい問題だなと思いました。やらしいとは、そうか分からないか、なんか引っ掛けようとしてるなって、ディストラクターですか、うわでもそんなにないかな、なんか分かりにくい問題はでもありました。なるほどね、でもなんか明らかな引っ掛けみたいなのはそんなになくて、デザインにねちょっとお古いだろうみたいなの言ってましたよね、こんな E メール今もうないでしょうみたいな、それはなんかもう確かにそう言われればそうですね、古いですね、あのねないです。でパート7がシングルパッセージの方が16分ですね、でダブルトリプルマルティプルの方がかかりましたね、19分かかってた、まあマークミスしてたんでね、あっしてました、読み直ししてたんで、なるのはそう、マークミスとウーバーが届いたのと、まあ、お腹すいた集中でおい、そうそう、え、あれどこっつって戻ってどっから間違えたんだみたいになってました。で自信がないって言ってたのか、この自信がないっていうよりこれなんか問題として分かりにくいなぁはありましたね。じゃあそれが100、多分これではあるんだろうけど、137、138、154、155、176と198です。ああなるほど、おーこの辺がうーんって感じだったと、まあ5はじゃあいけた感じなんですね。5はもう迷いないです、はい、ちなみにこの5の問題が多分今までの公式問題集の中で圧倒的に一番難しいです。えそう、でもネイティブにとってはやっぱりへーっていう感じだと思うんで、じゃあ答え合わせですよ、いよいよ。いやーでもこれで間違ってたら怖いよはい、あじゃあ先生がもう赤ペン出してくるって感じですか。赤ペンありますよさあ見ていきましょう、どうだったのか、緊張の、え、でもなんか採点のプロが赤ペン持ってるのまだ見たことないんで、はい、あそうなの、採点のプロ音がこうみたいな、そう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 、はい、TECPC、 うわ見てられないかもしれない、お、ここまで大丈夫ですね。A B C C A B B A B C B B A B B B、はい、パート5全問正解です。まあここは間違ってたらちょっと嫌かも自分で。さあ、こっからが。こっからがまあでも勝負どころではある。ですね。はい、131回いきましょう。でここの2つが。はい、言ってたやつですね。お、そして。見直しゼロなんでね、そうです、見直しない見直しゼロなんでね、パート6全問正解です、はい、おお、やりました。さあこっからパート7でございます。でこれ後ろあの BGM なんかあのてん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 みたいな解いてる時はね、はい、流れますけど、まあメンバーシップで全部解いてるシーン流れるかもしれないですね。まあエンジニアが喋ってたら俺がてんてんは出てたりいろいろですけど情報量が多い、みんな一緒に解きたいのに、なんだこいつらってなって、はい、76、さあ自信がないって言ってのが合ってますね、はい、お、さあ残り20問です。おお、お、ここ、あ、そうか、マークミスしてたんですね、はい、変えてますね、はい、はい、全問正解です、はい、リーディングだから100問全て正解でございます、はい、さあこれが長谷さんの力です、はい、トーフル満点のね、トーフル満点の、はい、そうなんですね、これでねいろんなことを書いてくる人たち
はい、そう簡単に書けませんよ。48分10秒、はい、48分10秒で、はい、で、もともとのテストは何分ですか？75分ですね、はい、ということで27分くらい余る。だから多分このへっちゃかめっちゃかわっちゃかわっちゃかあーってやってなければ全然30分くらい余ってたということですね、はい、そこで昼寝して昼寝、まあ昼寝できるっていうのもまあ嘘じゃなかったですね。嘘じゃないですね、はい。明日出して、はい、その明後日の、トイックありますよね、はい、トイックあるので、はい、みんなそのトイック前日に見て絶望するんです。皆さんトイック受けない方はぜひアイドル失格のライブが11月17日にあるので来てください。もう次24もあるので24は無料だよ。24は無料で入れるライブが、はい、チケットあの予約だけしていただいて無料で入れるっていう感じ。キャパ何人入れるんですか？キャパ何人？100人が限界じゃない？うん、おお、じゃあ大丈夫です。100人ぐらいで。100人ぐらいで。で、森鉄チャンネルにも出演している、はい、我らがプロデューサー&リーダー、ファイアーレッド担当エンジテアさんの生誕祭、はいはい、リアルバースデーとなっておりますので。はいはい、言ってましたね。はい。ね、1年前ぐらいまで遡ればいるかもしれない。います。はい。なんで、ぜひ、あ、なんでしたっけ、トイック取れなくて坊主になってる人でしたっけ。はい、ということで、じゃあ最近のツイが TWICE のツイがエンジテアに似てきたなって思ってる。なんでなんで私が似てるんじゃない？そうそう、エンジテアが似てるじゃなくてツイがどんどんエンジテアに似てきたなって思ってる。K-POP デビューって思ってる。わかりません、ツイファンにめちゃくちゃ怒られたらどうしよう。本当だよ。はい、はい、ご視聴ありがとうございました。テキパパッチバイ。はい、待ってたか。すごい、すごい。